ちょっと法律にママに聞いたら、興味あるらしいな。お好み上がったらね、そば用意します。マヨネーズかけますか？あ、お願いします。お好みね、もう間もなく11時半に出来上がります。そば入れますんでね、もうそろそろね。そば2つね。はい。
気をつけて、おいしいことね。お箸必要でしたらさっきね、うどん美味しい。やらかく。また次回。はい、ありがとうございます。おいしいことどうぞ。お好み焼きのうどんのセット持ってきて。500円。はい、よろしくどうぞ。寒いから県外からのお客さん少ないからね。あ、そうね。地元だけやったらそんなに多くない。特に休みの日なんかはね、寒かったら家でゆっくりして。最初に今日の天気で大体このぐらい仕込もうっていうのが終わったので、いつも例えば行列あとできるときはもうこれの3倍ぐらいやる。これの倍ぐらい作っても30分持たない。最高で16人前持って帰ってきて。そうなると後ろもみんな5人前ちょうだいとか4人前ちょうだいとか。はい、おいしいことだね。お家で40秒で熱々になります。ああ、はいはい。チンしたらね。はい。お皿移し替えてもらったら2分でもしてもらう。ちょっと気温が低いから冷めが早いから。はすぐ行きますか。もし入ります。焼き飯何時頃から焼くんですか。焼き飯はね、お客さんのもう状態でこれを焼いて次焼き飯や。ああ、そうですか。ごめんなさはい。い。はい、おいしくどうぞ。美味しくなければ大丈夫。はい、いらっしゃい。めっちゃ味染んでますね。はい、いらっしゃい。はい、おいしいことどうぞ。いつもありがとうございます。ちょっと待って、料理ちょっと。これね、日本の米とバスマティライス、ホテルで使う。それ半分半分入ってます。日本の米のね、甘みが入ってる。バスマティだけやったらね、ちょっと甘みが足らない。日本の人からすると。
いろんな香辛料が混ざってる。大粒のね、レーズン、甘みが少し、酸味と甘み。キムチがいいか紅生姜がいいかどっちがいいマスどっちが合う？か。キムチが多いし。じゃあキムチ。キムチ食べれるんやったらキムチ。僕食べれます。もう上がりませんよね。美味しかったらまた来て。絶対来こっちになって。何回か来させてもらああ、ありがとうございます。はい、美味しくどうぞ。う。よっしゃ、これ。僕は食べ物作るのが好きで、食べ物が好き。食べ物を作るのに探求心の気持ちがなかったらできないです。食べ物屋さんはね。もうただ単に働くだけやったらやってられない。卵上のしてるからね、少しまだ 100% 焼けてないところは熱通してあげた方が。あ、わかります。はい。材料費とかも上がってもこの値段。材料原価考えたらこれできます。原価考えずに僕は美味しく作って安く食べてる。長くするつもりがないから、いろんなことを自分の中で調理の経験をするために、あと自分がやってることがどんぐらい受け入れられるか。戦争が終わったら僕は海外に出ます。じゃあお好みこれでね、いきます。はい、500円ですよ。はい。じゃあこれね、美味しく召し上がってもらって、気温が低いんで冷めたらレンジで40秒チンしたます。すみません、どうもありがとう。はい、ありがとうございます。はい、いらっしゃい。ホルモンミックスね、これ500円。はい、美味しくどうぞ。和牛は今日まだやってない。島町だけまだ焼いてない。今日ゆっくりやから。2パックして。ネギ入れます。はい。一味を。辛いの好き。はい。この一味を。韓国。日本の一味はうどんとか入れたら美味しい。ちょっと物足れへんもんね。うん。味がこれがすごい豊か。はい、ありがとうございます。お気に入り。おおきに。私はこうグラム測ってやりたいの。このぐらいの調味料入れたらこういう味に仕上がるなっていうのがずっと経験の中で勘を蓄積していくからね。このぐらいこう入れたらこういう味になるなっていうのを作りながら、で最後に味見して、あ、自分が想像通りにできたな。で想像よりも少しこの味がちょっと足らないなっていうものは毎日毎日がこう、新しい発見があるしね。もうやってて死ぬまで勉強です。完成形っていうのはないです。だからもっともっと良くするためにはどういうタイミングでね調理をしたらいいかっていうので、忙しかったらそれができないとかね、タイミングがちょっとずれたなとか、それがあるんで、そこを調整していくっていうね、毎日毎日戦いです。ここでお召し上がり。
お召し上がりの場合はね、お一人様1本ドリンクお願いします。よそからの技術をね、勉強してみたり、それを取り入れて試してみたり。だから味のね、こう出来上がりっていうのが口の中で感じるもの、見た目で感じるもの、甘さとか塩味とか酸味とか苦味とかうまみとか、いろいろあるじゃない、辛みとか、そういうものをいかにこうバランスよく調合したら、あ、こういう味に仕上がるな、美味しくできるなっていうのが、このバランスをある程度私が整えてあげると、お客さんはいろんな味が美味しいな、普通のホルモン屋さんの味じゃないなってこう言ってくれる時もあるし、今日はワインは入れなかったけど、ワイン入れる時もある、その出来上がりでね、私が味見した時点で、あ、今日これでええわと思う時はそれをもうそれ以上進まない時もある。でも自分が今日この気温とか空気とか自分が食べて、あ、今日これのエッセンスを加えるとさらにいいなと思ったら、いろんなものを加えて、ワインを加える時もあるし、たまにウイスキーを入れる時もあるし、で自分が、あ、こういう味に仕上がんねんな、これをお客さんに食べてもらったらどう感じてくれるやろ。甘みでもそう、砂糖、そしてオリゴ糖、蜂蜜、その加減もその日によって微妙に調整して、今日は少しちょっと蜂蜜たくさん入れたいなとかね、甘さを抑えようか、もう少し辛みを少し足そうかっていう。でここで私がここで戦ってるわけ、料理と、まあ、自分の今やってきた中で作って、お客さんがどういう反応をしてくれるか、美味しいって言ってくれるのか、そう思ってくれないお客さんも中にはいるでしょうし、ただこの値段でっていう分に関しては納得してくれるんじゃないかな。だから上の人に認められて、あ、こいつ仕事がいい仕事するなと思ったら引っ張ってくる。まあこれする。僕らホテルでやってる時はもう焼き飯とかチャーハンとかピラフはみんな集まってくる。日本の米はちょっとベタつく。でも半分半分にしたらちょうどいい。ペーロスープはね、持ち帰りしか今用意して。あ、そうなんですか。じゃあまた今度。はい。黒毛ホルモンは今日お客さんがちょっと少ないんです。もう忙しい時はね、ミックスがバーッと出てすぐなくなるから、今度黒毛入る。今週ね、ホルモンの入荷がものすごい少ないんです。雪の影響でね、農家が牛出してないんです。なるほどなるほど。というのは出してもね、寒かったら牛肉あんまり売れないんです。スーパーで。だから明日は逆にミックスがないんです。なるほど。もう量ばっかり。すごい上品ですけどね。あ、私は。ずっと海外なんか。ありがとう。はい、お気をつけて。はい、ありがとうございます。はい、置いときます。はい、お名前どうぞ。お好み焼き。パックはね、40秒以上だと油100度以上上がりますね。ありがとう。はい、お気をつけてね。はい、おいしくどうぞ。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。作ったものをお客さんがね、まあ美味しいって言ってくれたら、これ以上の喜びはない。私はここで自分の指揮者で手伝ってくれる人がいて、最後に自分がどういう作品に仕上げるかっていうのをここで日々の挑戦。僕はなるべく外に食べに行くんじゃなくて、自分で食べるものを自分で作って、そこの中でまた新たな発見があるし、あ、こういうねエッセンスを加えるともっとこういう味になるなとかね、違う今まで使ってた調味料じゃなくてちょっとこれを加えるともっとこうなるんじゃないかなって少し想像しながら、だからここで作る料理は進化します。
このレシピで作ってくださいんじゃなくて、自分が感じる中で買い出しに行って、あ、これを使ったら季節的にこう美味しくなるんじゃないかな。油でもいろんな種類があるし、米でもいろんな種類があるし、米のその準備の仕方でも仕上がり方が違うし、火の入れ方でも味が変わってくるし、時間が経つにつれて味も変化していく。だからここはバッと作って時間を、ね、経過しながら出来たてを食べる人、ね、少し時間経ってから食べる人、持ち帰ってから食べる人、それぞれの味がある。まあ、その中で合格点がね出たらいいんじゃない。また買いに来てくる、また戻ってきてくれるし、お客さんがね、ここのもう一回食べたいなっていうね、それを目指して日々やってる。まあ、こういう YouTube とか媒体見て東京から来てくれるし、九州からも来てくれるし、和歌山からも来てるし、三重県からも来てるし、広島からも来てるし、京都からも来てる、兵庫県からも来てる。こういうお客さんがここにね、生野っていう小さな町に集まってくれたら、まあ、私の存在価値がある、自分が生きてる価値、自分のその生きてる証明をここで試してるっていう、そんな感じ。まあいつまで続けられるかわからないけどね、まあ続けられる限りはそれを目指してやっていきたい。ここはこっち綺麗なその空気流れてる中でこの調理ができるっていうのがね、最高のコンディション。だいたい調理場の暗いところで空気がよどんでる中で調理するでしょ。ものすごくストレスだったんです。でもここはね、まあ、仕事は疲れるけど、この新鮮な空気を吸いながら調理をすると、まあ健康でいられる。